はい、皆様こんにちは、こんばんは。本日が2021年の3月31日、FX 今日の私のトレード計画ということで、本日も動画の方を作成していきたいと思います。はい、まずじゃあ経済指標の方からですね、チェックしていきたいと思います。はい、ご覧の通りですね、今日はもう細々ってね、指標ばっかというような感じになってまして、いっぱいあるんですね。で、気にしていただきたいのはやっぱり21時15分のアメリカのADP 雇用統計、これだと思います。他にもですね、もちろんドルカナダとかやってらっしゃる方ね、カナダ円とかやってらっしゃる方は、この21時半もですね、当然気にしていただきたいんですが、とにかく今日はこういう指標がいっぱいあると。で、例えばポジション持って、ポジション持ったまんま指標をですね、またぐというのはあんまり良くないっていうね、ふうに私は思ってるんですが、今日のこの感じだとですね、例えばじゃあ自分が描いていたエントリーポイントまで、レートが来たと。ただ、あと指標まで30分もないんだよな、どうしようかなっていうようなパターンに、なることが多いかなというふうには思います。ただそれ気にしないとね、やっぱりダメなので、この時間帯やっぱり気にしていただきたいんですね、指標の。そこでエントリーしていいのかどうかっていうのをね、その時考えて。まだ1時間半ぐらいあるなっていうふうにね、1時間とか1時間半ぐらいあるなっていう時だったらね、スキャルピングだったらいいかっていう感じで入っていただくのは大丈夫だと思いますね。それで、とにかくこれを気にしていただきたい時間帯ですね。なんですが、今日は何と言ってもですね、バイデンですよね。バイデンの会見、これに、尽きると思います。ドル円のね、今強い上昇も、バイデンのですね、この、インフラの、インフラ支出の大幅拡大、というのをですね、から、それをですね、公言してるんですよね。それの、具体的な発表があるらしいので、そこを、気にしたい。ただね、これね、私も今散々、調べたんですけど、何時に発表なんだろうっていうのがちょっとまだわからんのですよ。今日であることは間違いない。あと、ニューヨーク時間であると思いますね。だから、深夜の可能性が高いのかな。ですね。これね、気にしていたのはこれなんですよ。だからこれがあるまでちょっと様子見ムードの相場になるんではないかなというふうに思います。これはもうドル円に限らずユーロドル、ポンドドルにも影響してくると思いますので、これがね、出るまでちょっと複雑な相場になりそうだなというのはね、ちょっと予感しております。で、このインフラなんですけど、いわゆるですね、中国を対象に、なんていうんですか、ものを言っていてですね、インフラへの投資ですね、それは、今、中国の方が米国の3倍のペースで投資を行っているというですね、ことを前回の会見で言ってるんですね。ですから、それに、負けず劣らずの投資をするのかどうかっていうのはね、そういう感じで、言ってくんじゃないかというようなことで期待をして、皆さんドル買ってんですかね。はい。あと、ちょっとね、一つ、ちょっとびっくりしたのが、これが今日のあれとちょっと外れちゃうんですけどね、すいません。これ長期計画のですね、ものなんですけど、長期計画の投資ということなんですけどね、医療品でしょ？コロナで、これ、ね、やっぱり大切だっていうふうに思ったんですかね。あと、人工知能 AI ですね。あと、量子コンピュータなどへの投資ですね。
国家ぐるみでの投資、に対しての研究支出、研究開発支出ですね。研究開発に対して国を挙げての支援ですね。これが対国内産、GDP ですね。GDP は今 0.7%、その現行 0.7% を 2% に引き上げたいと、バイデン言ってんですね。すごいですよね。これ 2%、GDP の 2% って相当なもんですよね。これね、こういうのを知っちゃうと、やっぱり日本大丈夫かなって、思います。こういうところですごく遅れてきちゃってるんじゃないかなっていうような感じがしてますね。日本人としてちょっと気になるところではございます。こういうのね。はい。そんな感じなんで、とにかく今日はこれなんで、はい。これのちょっと時間帯ね、分かれば LINE などのね、私も調べてみますんで、LINE などで、書き込みし、ね、LINE のサロンの方で書き込みたいと思います。また、会員さんの中で、大体このぐらいの時間だよっていうのが分かる方いたらですね、いらっしゃったら、LINE のサロンの方に書き込みの方をお願いいたします。はい。じゃあ、それではですね、ドル円のチャートの方から見ていきましょう。はい。こちらはドル円の1時間足チャートになりますね。見ていただきたいのはここなんですけど、ここ、昨日はね、ここが高値になったでしょ、これ。これなんか全部太いな。ここで一旦ね、押し目作ると私も思いました、これね。レート的にはですね、これは110円の40近辺ですね。はい。で、昨日説明したですね、ちょっと4時間足に切り替えます。はい。ここのレンジ気にされてるよっていうようなことをお伝えしまして、その倍値っていうのがここになるんですね。ここのレンジ帯、この青いボックスですね。そのちょうど倍がですね、ここなんですよ。で、週足で引いたこの紫のこのチャンネルですね。もう来てて、で、1時間足に切り替えます。はい。そこのラインがもう来ててるんですね。で、チャンネルが来てる、そのボックス、このボックスの倍値も来てる、確かに反応しましたよ。何ピップスぐらいかな。23ピップスぐらい、反応したんですね。反応したんですけど、今朝になったら何これって感じです。はい。全然押し目作んないじゃんっていう感じなんですよね。で、今日もこれ、何これさっき110円の96まで行きましたね、だけどね。俺、ちょっと、今日のバイデンへの期待、相当なもんだなっていう感じです。あとね、中国の PMI、10時に発表されたんですけど、それもちょっと良かったんでね、リスク先行となってドル買いという形になっているのでね、アジア系の感じで、リスク先行という形になりまして、ドル円は買われたのかなというような感じがします。で、いわゆる日本のですね、日本の企業のですね、レパトリ、国外に出てた資金をですね、3月決済に合わせて国内に戻すという、いわゆる円買いの流れもあるんじゃないかということで、昨日、一昨日ぐらいからかちょっとお伝えしてたんですけどね、レパトリねえな、みたいなね。こっからがね、それはあるとは思うんですけどね、絶対にね、レパトリは。全然起こってこないっていう感じです。はい。で、あと、僕はここら辺にライン引いてて、110円の505ってライン引いてたんですけど、ここも全く、もうスルーでしたね。で、考えてんのが、やっぱりもうここまでいったら、こっからロングすることってのはまたできないわけで、111円ですね。111円の299あたり、前回の、昨年の3月、それから2月につけた高値にもうすぐタッチするというような感じなのでね、ここら辺はやっぱり抵抗範囲の、
このどうなのかという感じなんですよね。まあ、ここはまあ、損切り覚悟でも、ここら辺はショート入ってみたいなと思いますよ。111円の30ぐらいまでいったらね。30、111円の30までいかなくていいかな。111円の20ぐらいかな。23、25あたりですかね。そこまでいったら、もうちょっと損切りになってもいいやっていうことで、一旦ショートをぶっ込みたいところですね。はい。ただね、あんまり、まあそこが高値になれば、長期的な時間で高値になればいいけど、まあ、こういう浅いおしめだったらね、を作ってまた上昇という形になったら大してもわかんないんですよね、ドル円ね。なので、まあこれはね、私としてはこっから今年になってこれ上昇したのはですね、バイデン新大統領就任のこれご祝儀相場なんじゃないかなというふうに思っててね、ドル円。まあ実際これ102円台からですね、もう110円台なんですよね。8円上げてるんで、これはもうご祝儀相場だなというふうに思ってて、まあどっかでね、ショートしたいなっていうふうに、頭ちょっと掴んでみたいっていう気がします。はい、こういうのね、ドル円もまあ時間かかるけど、ちょっと超ロットでね、頭取ってやれば、まあまあ儲かんじゃないかなっていうふうに思ってまして、スキャルピングじゃないんでね、それになると。まあそこら辺がまあ目安としては111円の30ぐらいからもう打ってってもいいかなというふうに思います。損切り覚悟でね、これはね。はい。損切りするのはもう113円越してからとかそういう形になると思うんで、小ロットでスポンってちょっとね、まあ40銭から50銭ずつぐらい打っていこうかなというふうには今もう思ってます。ここまで上げてきたんでね。はい。スキャルピングは今日ドル円に関してはやらない。そういうふうに思っております。はい。ということなんで、ドル円は今日ちょっとラインとかね、関係なくないので、私的には。これは、なしよと。まあ、111円の30ぐらいまでもし上げたら、まあ、ちょっと、スキャルピング入ってみて、また長期的なポジションを別に持っていきたいなっていうふうに思ってます。はい。ドル円はそんな感じです。はい。それで、まあ、あと、バイデンの結果次第ですね。それ、長期的なポジションを持つにも、ちょっとバイデンのね、あれを見てからという形になると思います。できればバイデンのこれがある、終わってからドル円はやった方がいいかなというふうに、思いますので、会員の皆様ももしよろしければドル円は今日スルーしていただくとね、いう感じがいいかなというふうに思います。スキャルピングレベルだったらね、スルーした方がいいかなというふうに思います。まあ、どっかで頭を取っていきたいですね。今後ね。はい。まあ、バイデンが終わんないとちょっとわからないぞという感じ。まあ、もしかしたら今日なのかもしれないんだよ。それなんとも言えねえな。まあ、そのバイデンへの期待ね、期待のあれで上げて、事実売りになるかもしれないのでね。事実売りでこう反転しだすようでしたらそこも取っていきたいので。まあそれはちょっとその場にならないとわかんないです。この動画で、この動画を作ってる時点では何とも申し上げられないなと。そのように思いますので、よろしくお願いします。それではユーロドルいきたいと思います。はい、こちらの方は、ユーロドルの冷やしチャートになります。いろいろラインを今まで引いてきてるんですけどね、ちょっとこれ、直す必要があるなと今思っておりまして、今直しちゃいたいと思います。だから、今日ユーロドルに関しては、ちょっとね、ブログのプライベートページの方に書くパラメータかなり、変えた内容を書くと思いますので、まあ、そこよろしくお願いいたします。で、ここら辺の水平線なんですけど、ここら辺は 1.22、22を残して、全部切っちゃいますね。
こまで戻ってこないんだよね。戻ってきたら売ってやろうと思ってたんですけど、はい、ちょっと戻ってこないで下げてっちゃったんで、これ一旦切りますね。1.8 はごめんなさい。残しておきます。はい。で、あと下、ここはちょっと残しておきますね。まだね。はい。1.222。で、まず、戻り売りの関しては、これ冷やしですけどね。こうでしょ。こう波作ってるので、ここの戻りを意識したトレードをするしかないという感じです。で、とりあえずね、はい。2本ね、追加しました。これが1.19096と 1.20956 です。これ戻った時のショートポイントにしようかなというふうに思っております。はい。それからね、1.18 というのはここのレンジ帯ですね。ここのレンジ帯の中間地点でございます。ここも戻った時売りポイントにはなるかなというような感じです。で、基本今日は、そのバイデンの会見、これが重要なんですけど、ドル売りの流れになるとすればですね、ある程度ちょっと戻る可能性もありますよね、ユーロドルね。ドル売りという形になれば。なるかどうかわからない。なんですけど、戻ったとこ、ちょっとショート売ってもいいかなというような感じがします。ただ、ここのレンジ帯あるでしょ。このレンジ帯にもう入ってきちゃってるんですね、今ね。で、ここの 1.15986 がここのレンジ帯の安値なんですけど、そこを下抜けてきたらやっぱりもうショート目線でいいのかなというふうに思っておりまして、そこはまだ下抜けていないの状況です。あと、これ、フィボナッチチャンネルをですね、これを私引いてて、ずっとブログにもこれずっと載せっぱだったんですけど、これ直す必要があるなっていう感じです。こことを結んだものを基本としてたんですけど、ここをやめて、こことここ、こことここ、色変えよう。ここと、ここ。冷やしですね、これね。結び直します。はい、結び直しました。で、こことここをですね、結んでたものの間の安値、ここだったんですけど、それをですね、こことここを結んだ間の安値ってなりますと、ここになるんですね。なので、そこにこっちを持ってきます。はい。これがぴったりくるんですよね、やっぱりね。ですので、チャンネルの加減というのがもうすぐなんですよ。例えば今日来るとしたら、レート的にはだいたいこの 1.168 あたりかな。ライン引いてありますね。そこら辺になると思うんですね。そこら辺で、一旦ロング打ってもいいかなというふうに思います。ズボッと下抜けちゃったらごめんなさい。ここは、ちょっと一旦ロング振ってもいいかなと思う。ただ、今日、何にせよバイデンの会見ですよね。バイデンの会見でさらなるドル買いが加速があったら、ここは無視するべきだから、バイデンの会見の前にね、かなり前に、3、4時間前にとかにですね、ここに到達したとき、一旦の買いが入るかもしれんと。その場合はちょっとロングでついていきたいなというふうにユーロドルに関しては思ってるんですね。はい。この、切り下げラインとかもういらない。全然効いてなかったね。
はい。で、シンプルにしました。そういう感じでございます。このチャンネルを下抜けてもですね、ここのレンジの加減意識されるかもしれません。これが、レートで言うと 1.15986 でございますが、ここもちょっとロングは考えてもいいかなというふうに思います。ここを、例えば、その後上げてきてもですね、また 1.18、それから1.19、それから1.21 なんですね、これね。1.20956 なんだけど、そこら辺をめどに、売りを入れたい。戻ればね。そこまで戻んない。今日は戻んないと思いますけど、1.18 ぐらいだったらちょっと現実味あるかなという感じなんですけど、様子見てちょっとショートを振ってみたいなというふうに思います。ただ、1.18 レベルで、売るとですね、ちょっとそれはスキャルピングになるかなというふうに思ってまして、その後ね、長期的にまた安値更新していく動きになるかどうかというのはちょっとわからないです。スキャルピングを狙いたいなというふうに思います。で、1.19 の096ってこれライン引いてるんですけど、ここら辺まで戻ってきたらちょっと分散で、ちょっと粘ってもいいかなと、長い時間ね。日をまたいでもいいですけど、ちょっと粘ってもいいかなというふうに思っております。はい、ショートですね。はい。ロング側はこのチャンネルのライン、そこで、1.16868 ですね、あたりです。それから、1.15986、このレンジの影のやつ。そこら辺でのロングをスキャルピングレベルでちょっと、やってみたい。そのようにユーロドルに関しては思っております。はい。ユーロドルに関しては以上でございます。ポンドドル行きたいと思います。はい。こちら、ポンドドルの1時間足チャートになります。ポンドドルはね、ちょっと大きく考えすぎてたのかなという感じで、自分が思ってたラインまでね、あんまり到達しなかったんでね、ライン変えてないんですね。でも、大きく考えといていいかなという感じで、とりあえず、買いは、ロング側は 1.37 から 1.3670 あたりでのロングですね。そこを考えております。昨日も来なかったんでね、これね。37までね。37手前でちょっと買いが入りまして上げていっちゃったという感じでした。はい。上行ったらですね、上側はちょっとかなり遠いんですけど、1.39 から 1.3931 に、ここでのショートを考えております。はい。1.39 っていうのはですね、前回、これ4時間に変えますけど、ここでレンジを作った、ところの中間値。はい。で、1.3931 というのは、ここが、ここのレンジね、レンジの加減だったんですけど、そこを下にブレイクしたんですね、こういう風にね。なんだけど、ここで止まっちゃって戻されちゃったと。はい。で、再度、ここを上行っちゃったとなると、ここで売ってた連中ですね。このレンジの、こっち側のレンジの下抜けでついていった連中のそのストップロス入ると、ここら辺まで上げやすいなと。ここで一旦落ち着くんじゃないかという感じでね。で、1.3931 を考えております。はい。な感じですかね。で、1.37 から 1.3670、ここにかけてのロングを考えるんですけど、本来は自分的には 1.36 まで引っ張りたいところなんですね、ロングがね。ただ、ちょっとですね、冷やしを見ます。はい。フィボナッチチャンネルね、今日ね、ちょっと変えたんですよ。これが、ぴったり来るかな、いう感じでね。これ4時間、いいですね。フィボナッチチャンネルですね、基準を結んだのがここなんですね。こことここなんですよ。前回ね、こっち側に合わせてた、こっち側とこっち側。で、これをやめて、ここに合わせましたと。はい。日にちで言うと、2020年ですね、の4月の14日の高値と、今年の2月24日の高値ですね。それを結んだものを、その間の安値であります、2020年の5月18日の安値に当てたものです。
これがハマってんのかなというチャンネル的には。でもチャンネルの加減まで来てるという感じですよね。はい。で、それ考えると、そのチャンネルがここら辺にありますんでね。これちょっとごめんなさい。これね、ちょっと待ってくださいね。ちょっとミスった。これ4時間足レベルぐらいで引っ張りしてたな。ちょっと待ちくださいね。ここは合ってるね。1時間で見るとどうなんだろう。昨日ね、LINE のサロンにね、ご質問もあったんですけど、日足で、引いたラインですね。それが、1時間足チャートで見るとすごいずれてて、るんですけどっていうことだったんですけど、そうなんですよ。そうなっちゃうんですよね。だから1時間足までチャートを落としてですね、1時間足で引いてやる必要があるんですよ。なので今やってます。あれ、どこだ？下は、1時間足あったよね、これね。はい、合わせました。はい、失礼しました。はい。で、1時間足、そのチャンネルとですね、加減がここの紫のラインなんですけど、日足見て、このチャンネルですね。はい。先ほど引いたチャンネルを1時間足に合わせたもので、引き直したものがこれなんですけど、1時間足で見ると、ここになってますんでね。で 1.37 から 1.36705、ここら辺にラインが来てます。ここをちょっと基準に、ロングを振ってもいいかなというような感じになってます。はい。そこら辺を狙ってみたいなと、ポンドドルに関しては思ってます。上は 1.39 超えないとちょっとショートしたくないかなっていう感じでございます。ただこれもね、バイデン次第。で、あと今日15時に GDP あるんでね、それも反応も見てみたいんですけど、やっぱりバイデンの会見でドル買い、ドル売り、どっちの流れになるかというのもやっぱり見たいところでございます。急なドル買いもっと加速するんでしたら、ちょっとここのライン微妙なんですよね。下側のロング。突破してきちゃうのかなというような感じがしますけどね。はい。ちょっとバイデンの会見の後はもう、ちょっとトレードするのを避けたいところでございます。なんとも言えない。ライン引いてもね、やっぱりそういう大きなイベントごとの時っていうのはそんなの無視してね、行きます。ただ、結局、ヒゲで戻って、結局チャートのね、テクニカル的に動いたねっていうことになることはよくあるんですね。なんだけど、そういうイベントごとの時っていうのはですね、思わぬ逆方向に浮かれちゃうと思わぬ含み損を抱えることがあるので、なるべく下げたいっていうのが、そういうところなんですね。はい。ただ一応そういう戦略では言います。1.37 から36あたり様子見てですね、ロング。上は 1.39 から 1.3931 に、そこら辺からのショート。それを考えております。はい。で、もしズボーンとね、バイデンの何度かでも行くんでしたら、やっぱり下側は 1.36、そこまで引き付けたいところでございます。ロングツールになりますね。はい。それでは、ゴールド行きたいと思います。はい。こちらの方はね、ゴールドの5分足なんですけども、昨日ね、いろいろ、ここら辺でトレードしたんでね、結構ね、踏みましたよ。ここら辺からロング入ってったからね、ずーっと。はい。結局勝ちましたけど、結構きつかったですね。やっぱり、この辺がね、トレードしてるといろいろ自分でライン引いて、ポジション持ってる間もいろいろ考えてるんですよね。はい。で、かな。はい。で、昨日は結局ね、168076っていうのがですね、1時間足に変えます。ライン引いてたんですけど、そこまで待てずに入っちゃったのね。そこですね。その手前でもね、169535っていうのにライン引いてたと思います。はい。
プライベートページ、昨日までのプライベートページに書いたものでも引いてたと思うんですけど、そこで反応したんでね、と思って、でも下抜けてったんだけど、ちょっとここら辺で我慢できずに入っちゃったの、本当に失敗したなと思ったんですけど、まあ、ちょっとね、まあ、難品でことなく得て、プラス40万ぐらいになったんでね、まあ良かったんですけど、これがね、ちょっとこのドル買いの流れでゴールドすごく売りが強いんですね。で、会員さんの中でもね、ゴールドのロングちょっと持っちゃってる人がいるので、何人か、本当に今勘弁してほしいなと、僕も思ってるんですけどね。で、まあまあ、ここなんですよ。3月8日。3月の8日ね、これ4時間足ですけど、3月の8日の安値が直近のいわゆる安値ですよね。冷やしレベルで見ても、ここの3月8日が安値が直近なんですよ。ここ抜けてくるとちょっと怖いんだよね、っていうふうに、思っておりまして、ここを抜けるかどうかだよね、本当にね。抜けないでほしいですね、本当にね。まあ私、一応まあ会員さんのね、ポジションっていうのも、ものすごい気にしてますから、本当ね、あれなんとかしてほしい、なんとかなんないかなという感じなんですけど、まあこればっかり相場だからね、なんともならないんだけど、で、自分もね、非常にゴールドとかね、まあ、あとポンドドルもそうだけど、苦しめられてることをね、何回もあるんでね、非常に気持ちが分かってるね。まあ、とにかくここからは上げていってほしい。単にそれだけ思っております。ただね、これドル円どうなった？まだ上げてるね。まあ、強いね。これ、ドル強いわ。はい。まあ、それで、まあ、このね、あれなんですけど、ちょっとお待ちくださいね。こうやろう。私的に考えてるのはですね、よいしょ。はい。これはいいや。はい。そうですね。こうなってて、いや、3月8日のですね、安値をですね、下抜けてブレイクすんのか、まあ、もし抜けたらね、もう間近なんだよね、これね。3月8日の安値が1676の63なんですよ。で、今、もう1673ぐらいまで来てんのかな？来てますね。1679。いや、もうゴールドにとってはもう、まさにもう、っていう感じですよね。ちょっと待って、ちょっと整理させてください。でも16、その3月8日のですね、安値超えたとしてもブレイク、一瞬はブレイク入ると思うんだけど、じゃあ、ずっと安値更新していくのかっていうと、そうとも言えないと自分的には思っております。で、今ね、ここ引き直したんですけど、ここ、ちょっと見えづらいな。こういうとこね、このチャンネルがね、まずチャンネルのラインとして、4時間足なんですけどね。まあ、4時間足なんですけど、3月18日の高値ですね。それと、3月25日の12時高値。3月25日の高値ですね。それを結んだものを、まずは、3月18日の12時の安値に当ててるんですね。で、そこ入ってるんですよ、これ。入ってんだけど下抜けちゃったんで、
このチャンネルの倍下がここになるわけです。それを意識してロングも振ってみたいなっていうふうに思います。で、ただそこに達するときに3月8日の安値を下抜けてくることになっちゃうので、勢いづいちゃったらこれは入るべきではないなと、ロングを入るべきではないなというふうに思っております。はい。でも思ったより伸びねえじゃんみたいな。ここね、よーく見て入んないとやられちゃうから、ここまで来たらね、3月8日の安値はとりあえず抜けた状態でタッチするわけなので、よくね、プライスアクション見ないと入れないかなというふうに思ってます。はい。ただ、チャレンジはしてみようかなっていうふうに思っております。で、あと、上がったらね、ここの、今度は真ん中、ここら辺も、ちょっとね、売りとして考えてみたいかなっていうふうに思います。1708あたりですね。ごめんなさい。1703の07、このラインは消しますね。で、いいかな。ちょっとゴールド大きく動いてきたんでね、1時間足レベルでもう考えないようにしておこうかなっていうふうに思っています。で、ちょっとお待ちくださいね。ごめんなさいね。ちょっとお待ちください。はい。すいませんでした。はい。ラインもちょっと大きく考えてまして、4時間足レベルで、4時間足レベルで、作ったですね、こういう風に下げてますよね。まずここの節目の中間値、引きました。1710の70。で、ここは中間値というよりも、ここ、かなりサポートが入ったんだね、ここ。そこに、引きました。1721の72、ここも上がってきたらショートのポイントにしたいなというふうに思っております。で、ロング側なんだけど、ロング側は、とりあえずこのチャンネル、はい、を考えてます。はい。チャンネルのところ。ただ、これは3月8日の安値、いわゆる直近の安値を超えてくるので、超えてきた後にタッチするラインなんで、よく見ながら、プライスアクション見ながら入りたいところでございます。で、その下に1648の46というのがあるんですけど、これはもう冷やしなんですね。冷やしで見えないのこれじゃ。はい。ここら辺ですね。はい。ここら辺で、節目になってるところに自分引いてあるはずなんですけど、あとね、ちょっとね、これが、ちょっとすいませんね、ほんと、ゴールドに関してはね、ちょっと見る必要あるな、ここを見る必要あるね。ちょっとお待ちください。一時停止するか、これ。ちょっと一時停止して考えますね。ごめんなさい。ちょっと一時停止します。はい、すいませんでした。これ、ちょっと一時停止して考えたんですけど、これが、冷やしなんですね。で、冷やしで今ここまで来てるでしょ。それで、その前の上昇を見るんですよ。で、上昇を見て、見ていただいて分かる通りね、こういうところで揉み合い作ってますね、ここね。で、ここまで降りていくと、こっちも揉み合い作ったんですよ。ただもう抜けてきちゃった、下に、行きそうだっていう感じになっておりまして、
じゃあ下行くとどうなるよっていうと、ここ見るんですね。ここをじゃあ、1時間、こう、青いの振ってあるんですけどね。そこを1時間足レベルで見ますと、そこになるんですね。で、ここに上昇時のいわゆる押し目を作ってて上げてってるっていう形になってるんですけど、ここが押し目、になってるんですけど、ここの押し目の中間地点、それが1656の91ですね。で、あと、1642の13にもライン引き直しました。ここはもう完全に、0時からここバリバリって買ってってますんで、レジサポになってますね。ここも絶対注目されるなというふうに思っております。で、この頭ね、いわゆる、押し目を作った時の高値ですね。押し目高値。これが1671の70なんですよ。そこもあり得るな、という感じです。ここも1671の70。その後、レジってたんだけど、サポってなってんですね。ただ、このように、イレギュラーにズボンって抜けた後に上がってってますね。このズボンが怖いでしょ。ってなると、この中間地点あたりまで引きつけてから入った方が得かなという感じはしてるんですね。なので、167175は、反応しちゃったらこのヒゲが出たりとかですね、そういうのでいいんじゃないかなというふうに思いまして、で、このような形ですね、167175を下に突っ込んでから戻っていったところもやっぱりもう一回ロング振っていって、いいんじゃないかなというふうに思っております。はい。ゴールドはそんな感じでございます。もう会員さんのことを考えるもと、とりあえずそこまで来なくて、この後ちゃんと上げてってほしいと。もうただただひたすらそれを祈っているという状況でございます。はい。そんな感じでございますね。はい。以上になります。はい。で、また、会員の方はここでもう動画切ってほしいんですけど、会員じゃない方に、お伝えです。会員登録募集しております。何名かこういうふうに YouTube で言うようになってからも、から何名か登録いただいております。ありがとうございます。ただ、無料ですよ。無料でございます。会員登録していただくと、私のこのブログをこの動画ですね。この動画を当日アップした直後に見ていただけるのと、大した動画じゃないですけどね。撮りっぱなしでやってますしね。大した動画ではないんですが、アップした直後に見ていただく。一般公開は翌日以降となってます。で、あとブログの方にこの動画で説明したラインをプライベートページというところでMT4 のパラメータを載っけてあります。コピーしていただいて、チャートに反映させれば私と同じチャートという、ラインという形になります。で、LINE といっても LINE の方ですね、SNS の LINE の方のサロンをやっております。そこでは私のリアルタイムトレードを書き込んでおります。そちらの方を見ていただけたり、ご自分でもですね、ぜひぜひやっていただきたいんですが、ご自分のトレードを書き込んでいただくことが可能となっております。他の会員さんの書き込みもございます。FX はですね、こうやって学ぶこと指導に必要なんですが、アウトプットしないと忘れちゃうんですね、人間ね。ですから、アウトプットの場であればいいと思っておりまして、LINE のサロン、そちらの方も活用していただけますので、よろしくお願いいたします。会員登録に際してはですね、XM の講座を僕のブログの経由で作っていただくというですね、条件がございます。ただ、すでに XM の講座をお持ちの方も追加講座という形でお受けできますので、まずは概要欄に書いてあるメールアドレスの方にお問い合わせいただければと思います。はい。そんな感じでございます。はい。とにかく今日はバイデンね、気をつけていただきたい。そのように思います。はい。それでは今日も一日よろしくお願いします。失礼します。